ムカミちゃんです。お久しぶりです。今回は私が最近よく作ってる小腹が空いた時にお腹をちょっと膨らませるような簡単でレンジで2分でできる、チョコレートケーキを作ってみようかなって思います。よかったら最後まで見てください。それでいきます。完成したので早速食べてみたいと思います。いただきます。チョコケーキを作ってみたんですけど、よかったら、簡単なので